皆さん、こんにちは。 M1 グランプリに NSC 在籍中ながら準決勝まで進出し、リズムネタ、武勇伝やチャラ男キャラでブレイクしたお笑いコンビ、オリエンタルラジオの藤森慎吾さん。現在のお笑い界はダウンタウン松本人志さんの性加害疑惑やアテンド飲み会で騒然としています。そんな中、藤森慎吾さんがアテンド飲み会に参加していた過去や松本人志さんの騒動へのコメントが話題となっています。今回はオリエンタルラジオ藤森慎吾さんのアテンド飲み会の真相やダウンタウン松本人志さんへの本音についてご紹介していきます。ぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。藤森慎吾さんは2004年の M1 グランプリで NSC 在籍中ながら準決勝に進出し、リズムネタ武勇伝で一躍注目を浴びました。2000年代後半からは主に漫才を行い、コンビではツッコミを担当。 M-1 グランプリの準決勝や NHK 新人演芸大賞の決勝に進出を果たしています。2011年にあげぽよからや君かわいいねなどの決め台詞を使うチャラ男キャラで再ブレイクを果たします。同年2011年からは音楽活動も始めており、2014年に相方の中田らと共にダンス&ボーカルグループレディオフィッシュを結成。2016年には楽曲パーフェクトヒューマンが話題となり大ヒット。同年末には第67回 NHK 紅白歌合戦にも出場しました。これ以降、ユナクフロム超新星の Do Your Own シングルのゲスト参加やヒプノシスマイクへの作詞提供、 CM でのラップ歌唱などラップに関連する仕事も増えています。また2020年末まで吉本興業に所属していましたが、現在はフリーで活動されています。そんなマルチで活躍するお笑いコンビオリエンタルラジオの藤森慎吾さんが2024年4月6日に更新された人気 YouTuber ヒカルさんのチャンネルに出演しました。ヒカルさんのチャンネルで人気の企画泥酔はしご酒に出演した藤森慎吾さん。この企画は様々なゲストを呼び、タイトル通りはしご酒をしながら語り合うという内容です。これまでも豪華なゲストと本音トークをしてきており、今回の動画にも期待が高まっていました。今回の動画ではヒカルさん、カジサックさん、そして藤森さんの3人でトークを繰り広げました。トークの中で藤森さんはダウンタウン松本人志さんの性加害疑惑に触れ、サンジャポに出た時も松本さんの件も振られて話さなきゃいけない機会もあったんで単純に思ったことを言いましたと話しました。そして自身も女性に対して認識が甘かったところもあったという前提の上で話しますけど、ありましたよ、僕もそういう経験は、といわゆるアテンド飲み会に参加したことがあると認めました。その時の心境について、この人と飲みたいし気に入られたいかなって思いがある、そこって特殊なんですよと説明。しかし藤森さんはアテンド飲み会に抵抗を感じるようになり、いつの日か気づきましたね、何やってんだろう、虚しいなって、まやかしだと思って、そんなもんは幻想、そんなことしたからって売れた芸人見たことないし、先輩に寵愛を受けた人見たことないから、そこはないんですよ。ある時一回、もういいや、この先輩に呼ばれなくてもいいから、こんな飲み会するんだったらもう断ろうって思ったりしたこともありましたよ。気づきましたよ、何やってんだろう、虚しいなってと語りました。カジサックさんが吉本と質問すると、藤森さんは俺元吉本ですから、そらそうでしょ、逆に聞いたことないもん、吉本以外でそういうのと認めていました。この告白に対しネット上では、藤森慎吾はかっこいいな、過去の過ちを認めながら自分の考えをコメントできて勇気ある発言、藤森は頭が良いからアテンド飲み会のくだらなさにすぐ気づいたんだろうなと
と藤森さんを称える声が続出しました。しかし一部の松本人志さんのファンからは、このタイミングでまっちゃんを攻撃するような発言するなんて、なんなのこいつ、こんなのひどい印象操作じゃん、まっちゃん藤森に今頃腹立ってると思う、と批判的な声が上がりました。なおこれまで松本さんのアテンダー芸人として週刊文春に報じられたのは、スピードワゴン小沢和弘さん、田村健二さん、パンクブーブ黒瀬淳さん、クロスバー直撃渡辺センスさんなどです。彼らに松本に取り入りたいという気持ちがあったか否かは分かりませんが、確かに松本に女性をアテンドすると売れるとは証明しがたいメンツかもしれません。それだけに藤森さんの、そんなことをしたからって売れた芸人見たことないという発言には納得してしまいますね。ある記者は、かつて松本と頻繁につるみ、夜な夜な電話で呼び出されてはすぐに駆けつけ、身の回りの世話をしていた元芸人を知っているが、一向に売れず芸人を辞めてしまったと話しています。アテンド飲み会をするよりも真剣にお笑いに向き合った人の方が売れていくのでしょうね。また藤森慎吾さんは、過去にテレビ番組に出演した際の発言も注目されています。2024年1月28日放送の TBS サンデージャポンに藤森慎吾さんが出演、松本人志さんの女性をめぐる週刊誌報道についてコメントしました。藤森さんは2020年末まで吉本興業に所属していました。コメントを求められると、僕としては裁判以前に今回こういうことが起きてしまった要因の一つとしては、普段から常習化してたこういう遊び方だったりが、やっぱり不誠実でかっこ悪い部分あったと思う、決して僕も散々遊んできたっていうこともありますし、と自身を顧みながら話し始めました。これに対して爆笑問題田中さんが、思ったほど藤森はチャラ男じゃないけど、と人柄を紹介し、スタジオには笑いが起きます。しかし藤森さんは表情を引き締め、僕は文春に載ったこともあったので、でもそういう中で気づかされたこともあって、当時僕も仕事が調子よくて人気者だって勘違いして、女性に対しておごりがあったというか、認識の甘さみたいなのもあったなと思うところもあるし、と自戒の念を込めて振り返りました。さらに続けて、そういうところがだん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 気づかずに麻痺して、実際に大きくなってこういう形で露見してしまったのかなというふうにはやっぱり思うので、芸人の中にはそういう人たちも一部いると思うんで、意識をしっかり変えていかないと、立場だったり権力が大きくなればなるほど、それに伴う責任をしっかり認めて自分をより良くしていく行動が大事なんだと思いました、と話しました。アテンド飲み会をしていたことを告白した藤森慎吾さん、しかし自身の行動に対して後悔しており、しっかりと反省しているようです。そしてそれをテレビや YouTube 動画で話すことは、とても勇気のある行動だと思います。今は気持ちを入れ替え活動されているようですね。いかがでしたか。今回はオリエンタルラジオ藤森慎吾さんのアテンド飲み会の真相や、ダウンタウン松本人志さんへの本音についてお話ししていきました。過去の過ちを認め、メディアの前で反省する姿はチャラ男キャラとはかけ離れていますが、勇気があり、とてもかっこいいですよね。お笑いに音楽に、今後の活躍からも目が離せません。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それでは、また。